スに何をもたらすつもり？これまで通りかしら。湿った土の上でもがいている。この炎が消えない限り、私は何度でも彼らに手を差し伸べる。必ず触れてみせるよ。いつも何度でも君たちはああやって立ち向かうんだね。いつも何度でも君たちはああやって立ち向かうんだね。問題の解決方法はいくらでもあるものよ。だから私にとって正面衝突は最後の手段なの。知りたいの。ここの単純なオペレーターたちが、善良で優しい人たちが死んでいく様をその目で見て、血で視界と鼻腔が埋め尽くされたら、まだこんなことを言ったりやったりできるのかって。あの人の信念をこんな簡単に真似た気になってないで、現実を見たらどう？君たちがこうして戦う目的、私にはわかるよ。わかりました、先輩。今回のハズレくじは誰かしら。ためらってる時間はないわ。激戦区の向こうに私たちを待ってる人たちがいるの。進め。意志を堅固にするは規律。ドクター、ここっていい景色だね。リンゴちゃん、今日もよろしくね。君たちの命は私が守る。意志を堅固にするは規律。どこを目指すの？思考を明晰にするは戦術。今日はご機嫌なの。ついてないわね。
派手にやりすぎないようにね。生命を救済しうる慈しみ。邪悪を壊滅しうるは勇猛さ。待機中。わ、本気で行くよ。踏んでみたら。戦場、それは変わらないもの。さあ、安心して。きっと大丈夫だから。了解。わあ、リンゴちゃん、今日もよろしくね。私が聞いた同国をあなたにも教えてあげる。連綿たる山々、空気も陸地も乾きすぎね。Mission accomplished。友人たちが祝福を囁いている。私たちの勝利だ、ドクター。超合戦将、太鼓古城、歴々と目にあり。あんまり時間を取らせないでちょうだい。君は作戦を組み立てることに専念してくれ。感化の交わりってやつはどの時代になっても避けらんねえもんだな。この旗が私が目にする全ての罪なき人を守らんことを。派手にやる必要はない。みんな助けに来たよ。総員散開。一歩も引かない。ここでは何も起きていない。子供たちの悲鳴が聞こえる。戦のための歌、悲しみを紡ぐ歌。じゃあこの宴会の歌に耳を傾けて。わ、本気で行くよ。
命令の石が崩れていくのを感じる。これで静かになってくれる。君たちの命は私が守る。戦いを避けられないというのなら、私も自分の弱さから目をそらさない。命令は。空気の陸地乾きすぎね。戦闘準備、戦闘準備。私の顔料になりたいのはどいつかしら。階級設立機砂に沈みて創始未だ報いず。ご機嫌斜めなのはついてないわね。3、1、はーい。さっさと片付ければ楽に終わる。私の障害を全て取り除く。爆発や歓声の伴わない戦闘にはなかなか慣れないな。帰ろう。仕事の後の一杯は遠慮しておく。